ちょっとセンターバックのところが手薄になってるんですね。そうですね、手薄になりながらもここ2試合しっかりとあのゼロで抑えているとか。そうなんですよね。替えの効かないタレント、今日も右のサイドバックでスタメン出場です。前半戦がスタートいたしました。右から左に攻めていきます。いわき FC のキックオフでスタートしています。左エンドホームの東京ベル。戸川さん、自分たちも走る、あるいはボールを走らせる、使い分けも大事になってきそうですね、はい、さあ右からバスケス・ワイロン、スペースへ流れて森田切り返す、左足クロス、さあ今度はまたいわき陣内、ベルディです。仕掛けるミドルシュート、後半戦がスタートいたしました。エンド変わって右から左に攻めていくベルディ、左エンドアウェーのいわき FC です。伸びてくるボール、ヘディング、バスケス前の、さあ中坂野通ったチャンス、坂野だ、サイドネット、パンチ力のあるショット狙っていきました。選手今ね、うまく稲見選手のバックヘッドでファーストタッチでね、いいところに置いて河村拓海選手を置いてきましたし、まあ、坂野選手はね、こう少しこう打たされたというか、上泉選手からすると打ってほしい、なんかほぼ変わりません。シュートスは下がっているベルディですが、チャンスクリエイトは多くなっています。ワンツー、坂が行く、倒れる、PK、押し込んだいわき、ついに PK 獲得。したいですよね。山下の左足、低いボール、フリック、枠に飛ばしていきました。笑顔ですね。4枚です。エンゲルス、間を通してワンツー、宮原のクロス、エディング、上からのしかかる格好になりました。まだあります。そしてここで長い笛、タイムアップのホイッスル。